どうしよう。それじゃあ定例の会見を行います。今日は特に私の方からはございませんので、皆さんからありましたらどうぞ。すみません、はい、あの復興基本法の件ですが、はい、今日は特別委員会始まりました、はい、それであの政府案それから自民党案が出てきてますが、はい、あの賛否の方をお聞きしたいんですが。検討中です。はい、まだ今日から議論始まったところですから、じっくり研究したいと思っています。ただ基本的な考え方は先週の記者会見で市委員長が述べたようにですね、やっぱり復興の基本理念として少なくとも次の2つが大事だと、原則としてね。一つは被災者の再出発が可能なような生活基盤、この回復を国の責任で行うということと、復興については絶対に上からプランを押し付けないで、住民の合意を尊重して国はその財政責任を負うと、この2つの基本理念が非常に大事じゃないかと。なお今度の、法案の中には例の復興構想会議を法的に根拠づけると、そういうことについては皆さんもご存知のように議論の最初に復興税の話が出てきたようにですね、これを法的にオーソライズするというふうなやり方についてはさまざまな問題があると、これは今日から始まった審議の中で、詰めていきたいと。そういう中で、法案に対する態度は最終的な判断をしたいということです。他いかがでしょうか。読売新聞です。今日の、特別委員会でも議題になってたんですけれども、はい、55分間ですね、はい、海水注入を止めていたと、はい、でそれが、まあ、官邸側からの意向によるものだったのではないかというようなところが、まあ、焦点になったんですけれども、はい、まあ、これについて一連の議論ご覧になってどのように思われたかというのをちょっとお聞かせください。まあ、原発事故が起こって以降の政府東電の対応等にですね、さまざまな混乱や手違いやその他があったことは事実だと思うんです。でここの問題については我々はあれこれ言いませんが、ただその根本に何があるかというと、日本の原子力発電所では過酷事故シビアアクシデントは起こりえないんだと、安全なんだという安全神話に寄りかかっていたわけですから、ああいう事故が起こった際のマニュアルとか対応策だとかその他については全く無策だったわけですね。でそういうもとで起こった混乱であって、やっぱり最大の問題は、安全神話からの決別というところに最大の問題があるというふうに私たちは見ています。で55分間の云々の問題は、事実関係が、明白でありませんから、それについて特に、コメントはいたしません。ただ様々な事故を起こって以降の対応の中にね、いろんな諸問題があったことは事実で、それは検証していくべき性格の問題だと思っています。で根本にあるのは安全神話ということだと思っています。だいたい危ないとこういう事故が起こった時にはこういう避難をするだとか、こういう対応するだとか、冷却機能を失った場合にはどうするだとか、だいたいそういうことを想定しないことになっているわけですから、そういうことが起こった場合にどうするかという考え方対応というのは全くなかったわけで、それを示せば原発は危ないということになってどこも立地を受け入れないというのが安全神話ですからね。そこから起こってきた問題で、やっぱりそこに遡らないと問題の本質に迫ることにはならないなと我々は考えています。谷垣さんは谷垣さんのお考えでああいう質問されたんだと。今日の復興特別委員会は総理出席で、はい、今やってますけれども、はい、今までの本日 の総理の答弁どのような印象を受けたでしょうか。高橋さんとのやり取りではやっぱり原発問題について白紙から見直すと言いながら、安全対策さえあれば引き続き原子力に依存するエネルギー政策をね、もちろん自然エネルギーとか再生可能エネルギー大いにそういう分野検討するとはおっしゃってたけれども、やっぱ原発からの撤退とか縮小という言葉すらなかったというのは、白紙からの見直しというのは一体どういうものなのかという点で大いに疑問を持ったというのは言えると思いますね。でこれはこれからの世論とか運動
でやっぱり追い込んでいくと、原発からの撤退に追い込んでいくということは非常に大事だなと、国会での論戦と同時に住民運動、国民運動で迫っていくということが大事だなというふうに考えています。他いかがでしょうか。すみません、はい、週末にですね、公明党の漆原国対委員長が不信任案のタイミングなんですけど、はい、6月1日のクエスチョンタイムとか、あと、青森知事選とか、はい、まあ、いわゆる6月上旬が一つの山場になるという認識を示されたんですけど、はい、不信任案のタイミングとして、その辺りっていうのはどのように。まあ、公明党がそのタイミングを考えておられると、それは公明党さんにお聞きいただきたいと思うんですけども、我が党としては震災対策、原発問題についての第一次、第二次の提言をすでに発表しているわけで、これらに基づいて被災者の救援と復興、原発問題の解決のために、国会の論戦と国民の運動を通じて、我々の要求、被災者の要求を実現すると。という立場で、菅内閣と対峙していくというのは基本的姿勢ですから、この問題はやっぱり政局的に、扱うのではなくて、やっぱり被災地、被災者の今の実態要求を実現して、被災者の立場に立った救援と復興ができると。原発問題の危機収束と原発ゼロに向かっての方向性を国会論戦で迫っていくというのが基本ですから、今我が党としていつ頃不信任案がいいとか悪いとかいうことは全く検討していません。